i+.web では、患者様一人一人の食事情報を管理することができます。施設を選択した後に、ID、患者様の漢字氏名、かな氏名、生年月日、性別を入力して食事情報を入力していきます。入院をクリックし、1週間のカレンダーの中から入院する日の食を選択すると、自動で開始日が表示されます。開始日の欄をクリックして、こちらから日付とショックの指定も可能です。次に、病棟と部屋をそれぞれ選択します。次に、食事種別の一括ボタンをクリックし、一覧から食種を選択すると、自動的に基本の主食、飲み物が表示されます。携帯や個人に合わせた主食、飲み物の変更もできます。飲み物は1食3つまで登録できますので、不可食や濃厚流動食も登録できます。コメントの登録は、まず、コメント編集をクリックすると、左側にコメントの一覧が表示されますので、コメントを選択し、右矢印をクリックします。一般コメント、禁止コメントだけを表示させることも可能です。また、絞り込みの欄にコメントの一部を入力すると、コメントを絞り込むことができます。選択したコメントは並び替えることも可能です。選択したコメントを解除する場合は、右側からコメントを選択して左矢印をクリックします。最後に、決定をクリックして登録します。登録が完了すると、カレンダーに食事情報が表示されます。登録した患者様を呼び出すときは、ID を入力するか、または検索ボタンから検索することができます。一覧から患者様を選択します。絞り込み検索も可能です。食事変更を行う場合は、変更をクリックし、カレンダーから変更する日の食を選択し、変更する項目を修正して登録します。欠食や外泊などの食なしの登録は、食なし登録ボタンをクリックして、4週間分のカレンダーから、絶食、欠食、外出、外泊を選択し、該当の日付をクリックして登録します。日付をクリックすると、1日、食をクリックすると、1週間まとめて選択できます。朝はずっと欠食などの場合は、食事種別から欠食を選んで登録すると、以降、ずっと欠食になります。退院の登録を行う場合も、入院や食事変更と同様に、退院をクリックし、カレンダーから退院日の食を選択し、登録します。食数だけを管理する施設は、こちらから登録を行います。施設を選択し、給食日の範囲をクリックすると、カレンダーが表示されますので、開始日と終了日をそれぞれ選択します。食種の一覧が表示されますので、食ごとに食数を入力し、登録を行います。登録が完了すると、上部のカレンダーに色がつきます。
ヶ月のうち、献立の登録がある日付には、色がついて表示されます。献立作成の画面は、左側に料理、右側に食品、下に合計の栄養価が表示されます。食事種別と給食日を選択して献立を入力していきます。食を選択し、主食呼び出しまたは飲み物呼び出しを選択すると、食事種別に設定した基本の主食と飲み物が反映されます。料理の空白行を選択すると料理検索パネルが開きます。登録されている料理一覧から料理を検索したり、絞り込み機能を利用して料理を選択していき、献立を作成します。料理は独自に追加することも可能です。一覧からでなく、新規に料理を入力する際は、新規料理ボタンから料理名を入力して、ここから食品を入力していきます。食品の空白行を選択すると、食品検索パネルが開きます。日本食品標準成分表2010に収載されている食品を使用しており、Z キーワードでの検索や様々な条件で、食品の選択が行います。食品を選択後、使用量を入力します。操作はマウスだけで行えます。食品栄養検索は、最終的な献立の微調整を行う際に便利な検索です。選択した食品群の中から目標値を満たすために必要な食品を使用量の少ない順で表示します。これを利用して不足分の調整が容易に行えます。また、ここで新しく作成した料理を登録して、次回から検索パネルに表示させることも可能です。栄養計算では、1日分の栄養価を食区別と1日の合計で確認することができます。栄養素項目は自由に増やすことができ、また、結果を帳表として出力することもできます。食種別の献立展開画面では、食事種別間の献立を見比べることができます。料理を選択すると、料理内容が表示されます。また、ドラッグ&ドロップで、料理のコピーも可能です。日別の献立展開画面では、日ごとの献立を見比べることができます。また、職種別の献立展開と同様に、料理内容の確認やコピーが行えます。提供献立参照、副社では、弊社オリジナルの献立を自由に参照し、コピーしてご利用いただくことができます。
予定数登録は、施設と給食日を選択し、食数集計を選択すると、個人管理をしている施設は、登録情報から食数を集計し、食数管理の施設は、食数登録の数を集計して表示します。その数をもとに、発注する数の調整を行い、登録をします。登録した日付には、上のカレンダーに色をつけます。材料集計は、給食日の期間を選択した後に、材料集計を行います。集計結果は仕入れ先ごとに表示されます。それぞれの納品日や仕入れ先、発注量などの変更も可能です。在庫食品は色を分けて表示しています。発注量は施設別の量と合計量が表示され、合計量を変更すると、施設別の内訳は自動で暗分されます。発注書一括出力では、給食日と仕入れ先を指定して発注書を出力します。入荷登録は、納品日と仕入れ先を選択して実施します。納品時に単価や数量の変更があった場合は、こちらの画面で変更を登録します。単価の変更は食品マスタにも反映されます。仕入れ金額確認では、選択した月の仕入れ先ごとの仕入れ金額を確認できます。必要に応じて、税込み金額の修正も可能です。